はい。あれ今いますか？いやいや、自分で食って嬉しい、嬉しい。開催をあげてるじゃないですか。これ横だ。もらっちゃった。これもらっちゃった。なんかターミネーター2のさ、最後のさ、なんか顔いっぱい出て溶けてくみたいだったね。なんかね